Hey everyone, I'm Kiki. Welcome back to the English Pronunciation Room. 皆さん、こんにちは。英語発音ルームへ来てくださりありがとうございます。ルーム長のキキです。今日はですね、このっていう音をやっていきたいと思います。Let's get started. じゃあ始めてみますね。これですね、いつもの IPA ですね、国際、音声記号の、表なんですけど、この中で、この音はですね、ここにあります。前の方で結構あの、低い位置になるんですね。下が結構、下の方にあります。この、そういう、で、この音はですね、日本語の後は違う、出し方なんですね。だから、この音は、でも出せない音ではないです。日本語にない音、日本語の出し方と立ち方が違うだけで、完全にこう出せない音ではないです。で、日本語のですね、この母音の、この習慣ですね、このあって、そういうのをそれをね、なくすと、そうすると、音が、この音をちゃんと出せるように、口の形とかね、変えると、音が出せるように、英語らしい音が、っていう音が出せるようになります。なので、ここにちょっとね、日本語とじゃあどう違うんだろうということで、ちょっと、いつものようにというか、こうやってるんですけどね、何度もね、いろいろやってるんですけど、これを日本語のあっていうのはですね、結構って下にね、縦に下に大きく開くんですね。い、う、え、お、さっていうふうにね、っていうか、が入ってる音っていうのがって下に下げます。顎と、それから唇と下の歯が一緒にって下がっちゃうんですね。で、これは短いあ、っていう感じではっきりした音で短い音になります。で、こちらのですね、これ、っていう音は、as in act っていう音の中に入っているこのっていう音ですよっていう意味なんですけど、口と顎は脱力してですね、半開きなんですね。なんか半開きの口、じゃなくて、この辺に下唇はいつもいるんですね。で、下の横がですね、下唇の内側にくっつくんです。ねあ、そうすることで日本語のっていう音、っていう音ではなくて、もっと英語の音、英語らしい響きが、ああっていうふうに出てきます。音は、じゃなくて、ってちょっと長くなりますね。で、英語の音って結構日本語の音よりもちょっと伸びがあるっていうか、って、長めに日本人には感じます。え、あの、どうしてもそうゆったりした音の出し方なので、喉っていうか、こ開いて、っていうか、って出してくるから、出してきますから。ということで、これがですね、舌がこのように、あー、あー、あー、これができると、だから日本語のっていうのが出てこれなくなるので、ベロがここに来てて、ね。で、下唇もここにあるから、あー、あー、あ下唇にベロが、っていうふうに当たるんですね。でもそんな風にしたらならないよって、私も最初はそうでした。って思われる方いらっしゃると思います。で、それはですね、ちょっと口の形をね、整えてあげると、結構、できるようになります。ここのところをちょっとね、あの、日本人は結構口をあまり開けないっていうか、上唇を結構あんまり開けない、動かさないんですね。そうすると、こんな感じで、って、だから下、って開くんですけど、英語のっての時は今みたいに、ここのところがですね、口角が上がって、ここは緩んでるんですね。上唇。で、結構上の歯が綺麗に見えてる感じ。そうするとね、ベロが口の中で、この時よりも、の、この時だと、ベロが出てこれないんですよ。でも、こうすると、すごく前の方にね、出てくるんですね。で、
あの、結構奥に入ってるかもしれないんですけど、これを、あの舌をね、ここの下唇と下の歯の間に、あわっと舌を入れちゃうんですね。この形で。ね。そうすると、うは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 、うはうはうはって、飴玉舐めてる感じ。できるんですね。こんなに舌が広がってるんですね。これ広がりますからね。みんな、大丈夫。で、吐くとね、ちょっと、だから、ゆさゆさしたりして、リラックスしてると、舌をね、脱力させると、舌って結構伸縮するので、伸縮自在なのでね、やります。で、これで、ここから、ね、下唇の内側に、ベロが、あっていう風に、ちょっとね、響きがね、なんとなく日本語のと違います。そういう風になって、できるようになります。ちょっと練習をね、されれば。それでも、なかなか、私の人はそんな風に器用にはいきませんっておっしゃる方もいらっしゃると思います。わかります。なかなか自分の力では動かないと頑固な子もいます。頑固な人もいます。そういう場合にはですね、これはちょっとね、秘密兵器があるんです。えーこれはですね、人呼んでっていうか、機器呼んでですね、私がこう、勝手に、あれしてるんですけど、ソフトクリーム大作戦っていうことでですね、ソフトクリームを食べるときって、舌が細くないですよね、普通。こう。で、舌を出さないで、広げて、こうやって、ソフトクリームを舐めるみたいに、ね、すると、舌は結構広がってくれるんですね。自然に。ソフトクリームが目の前にあるから。うん。だからね、そういうちょっとソフトクリームを食べながら練習されるとか、なんかちょっとね、やってみてください。それで広がってきたらね、そしたら、広がったからこの音だ、この音だ、この音、あっていう風にベロを横に出してあげてください。これは今矯正中なので、こういう風にちょっと、あの、舌がね、横に広がるようにやっています。で、これは結構、あ後ろの方もくっついてますね。上の歯にね。斜めにくっつきます。だから、これ自然に、ってこう、舌が、ってなると、上もこう、ちょっとね、こういう感じで、こう描くようにね、っていうふうに、手です。審判がセーフっていうみたいに、っていうふうにしたのをね、横に広げてあげるっていうことが、とてもポイントになります。いいポイントになります。え、あの、ちょっとやってみてください。ということで、今日もこれですね。が入っている単語をやっていきたいと思います。ここに5つ、これを右側、こちら側が、スペリングで、こちら側が、発音記号になりますね。これ全部入ってますね。って。はい、やってきます。じゃあ、ちょっと、cat, hat, hat, blank, black, map, map, apple, apple なります。最後の音は、二つ音節がありますね。母音が入ってるので、二音節で、こっちが、の方が強いですね。こう、アクセントマークがついてて、こっち、強音節。こっちは小さい音です。ポー、ポーって感じ。これは、手話ですね。これ一番最初にやったんですけど、とても弱くて、短い音になります。英語の中で一番短い音でも、で、弱い音なんですけど、結構英語の中で一番よく出てくる、この音になります。だから、この音をね、一番最初やられるといいと思います。だから、apple になります。で、って言っちゃうと、口が開いちゃうと、次の音につながらなかったり、
音が変わっちゃったりしますので、ちょっと鏡を見ながらやられると、自分の口がね、あって開いちゃってるかな、それとも、hat, hat, ね、hat, cat っていう風に、あんま口を上げないで、ベロが来てるかな、hat, hat, black, map, apple, apple っていう風に、ちょっとベロがね、来てるかなっていうのを確認しながら鏡で、やられると、いいと思います。はい。なんていうかな。確認できるから。ということで、これがちょっとでもお役に立ったなって思われる方は、いいねボタン。そして、これ、ちょっと他のも見てみたいわって思われる方は、チャンネル登録をしていただくと、いろんなこれから出していきますし、今もう出してるのもありますので、ぜひ、参考になさってください。はい。え来週じゃない、次のですね、来週じゃないんですけど、次はですね、このですね、あ違う、違う。as in hot. as in hot. hot っていう。この音は hot じゃないんですね。hot っていう、あの、この、こっちの、この音になります。っていう。で、これをね、ちょっとまた、一緒にやっていきたいなと思います。なのでよろしくお願いします。Thank you for coming. Thank you for joining my English pronunciation explanation. See you next time. 来てくださりありがとうございました。また、次回お会いできることを楽しみにしています。それではごきげんよう。さようなら。